ヒンメルってよく像作ってもらっているよね。みんなに覚えていてほしいと思ってね。僕たちは君と違って長く生きるわけじゃないから。でも一番の理由は君が未来で一人ぼっちにならないようにするためかな。何それ。おとぎ話じゃない。僕たちは確かに実在したんだ。